シニアのための手洗い学講座を毎年この少林公民館で開催させていただいています。シニアヨガ講師の宝田智子です。よろしくお願いします。チェアヨガは椅子に座って自分の呼吸の通りに動いていくので、怪我することなく心身をほぐすことができます。ではやっていきましょう。まず呼吸の練習をしていきます。一度両手を下に下ろします。では吸う息、肩をぎゅーっと引き上げて、肩先を後ろにして胸を広げながら肩を下ろしていきます。もう一度吸ってぎゅーっ吐きながら下ろします。ラスト1回吸ってぎゅーっ吐いて下ろします。この肩柔らかいまま両手をもものあたりに置きます。一度お腹の下の方から吸っていきます。胸が高くなって喉を通って頭頂まで吸い切りましょう。吸い切って怖くなければ吐く息ではまぶたを閉じてふーっと全部その息を吐き切ります。吐き切ったら自然な呼吸をします。特に頑張らない今の自分の呼吸、吸う息、吐く息を繰り返します。鼻呼吸ができれば鼻呼吸です。苦しければ口で調節をしてください。今の自分の自然な呼吸が気持ちがいい呼吸なのか、それとも少し滞るような感覚があるのかを見ていきます。では右手を胸にそっと添えます。ただ体の中にある空気を全部吐いて吐き切りましょう。吐き切ると吸いたくなります。その時だったらお腹の下の方からまたスーッと吸ってお腹引き上げて胸が高くなって喉を通って頭頂まで吸い切ります。吸い切ったらふー吐いて吐き切る。また自分のペース、自分の呼吸に合わせて吸いたくなったらお腹の下の方から吸って胸が高くなり喉を通って頭頂まで吸い切る。そしてこれを何回か自分の呼吸に合わせて繰り返しましょう。この呼吸はうざい呼吸と言います。自分の体の真ん中に呼吸を入れて、今の自分の状態を知ることができる呼吸法です。できればまぶたも閉じたまま、そしてこの呼吸を繰り返したまま両手を体の横に下ろします。手のひら空へ向けます。自分の吸う息が来たら手を横から上げます。上げていって両手は軽く上で合わさります。吸い切ります。吸い切って吐く息が来たら手を横から下ろします。この息も吐き切る。吐き切ったらまた自分の呼吸に合わせ吸う息では手は横から上がります。吸い切って吐く息で横から手を下ろす。それを誰とも真似することなく自分の呼吸に合わせて何回か繰り返します。では次の吸う息、横から手が上がり、上で両手合わさり、このまま吐く息では胸の前にその両手を下ろします。動きが止まった今の自分の呼吸を見ていきます。先ほど行った手を上げ下げするハンドフロー。この動きが自分に合っているかどうか、適していたかどうか、呼吸をしながら観察をします。
、肩周りをほぐしていきます。ありがとうございました。